どういたしまして、You're welcome。 すべて俺のおかげ。どういたしまして、You're welcome。 僕はただのスライム。ねえリキさん、ただ歌ってただけなんだけど、どうしたの？わかった、ごめん、怒鳴るつもりはなかったんだ。もうな、ピピティに戻して。ピピティ、サムチ、ピピティ、サムチ、どうしたの？ねえ、大声出してたよ。外にも聞こえるくらいの声。今の夢だったの？うん、君もいたよ。君はモアナで立派な家があった。ねえ、てか足立てめちゃくちゃに。モアナの家？面白い。それ作ってみようか。本当に？ねえ待って、こうやって。やあみんな、これモアナの家に見える？すー、冗談はやめて。本格的な工事が必要だ。あ、サムチン、まず家の大きさを決めようか。そっか、大きくしないとね。わかったわかった、これで十分でしょ。完璧、スーの創意工夫に高評価お願い。どんな家でも一番大切なのは基礎。これにモッドポッチを塗って、ペンキを塗る。イエーイ、接着剤が乾いてからね。ねえ見て、誰かがペンキ塗ってくれたよ。僕が塗りたかったのに。残念だったわね。次は床よ。モアナの家の床は木製よね。細長い発泡紙に少し手を加えていこう。気をつけて。うん、このペースだと家の完成まであと800年ぐらいかかっちゃうよ。あ、さっきの絵の具塗ったの君？すごい、ありがとう。これでボードを床に接着できる。ああ、今日は最高の助手がいるね。パーツを全部忘れずに作ってくれた。じゃあ僕は、彼女の方がいい助手だったらこのチャンネルは。そんなのダメ、僕一生懸命手伝う。わかったよ。やった、本物の助手とは何かお見せしよう。このフローリング、もっと古く見せれば見栄えする。もうやってらんない。よくやったよ。ここからは私に任せて。みんな、この作業は必ず乾いた筆を使ってね。家の床は完成。次は壁ね。スケッチしたんだけど。ちょっと見せて。これは何？古代ギリシャのパンテオン、神殿だよ。それで？柱、家には柱が必要だ。ナイスアイデア。古代ギリシャ人だけがコンクリートで作っていたの。私たちが使うのはコルク栓。こうやってコルク栓同士を接着剤でくっつけよう。それからペンキを塗って。またあちこちに模様をつけていこう。サム、どう？いいね。ほら、僕もやったよ。2つ作ったの？はあ、どうやってそんなこと。私たちみたいにおしゃべりしないからね。今度は柱と柱を合わせる梁が必要。これは？よこせ。助手がいなくても自分たちでできる。サム、手伝ってくれたのに謝りなさい。わかった、ごめん。なんなんだよ。針の準備は整った。次は何？これを結んでイカダを作って、テピティを救う航海に出よう。結ぶアイディアいいわね。まず針の四隅を固定する。これで柱に接着できる。おお、イエーイ。うん、私も気に入った。あとは屋根を決めるだけ。スー、これ釣り上げたんだ。すごい、何が入ってるのかな。これ本当に、屋根のスケッチ、さあ作っていこう。あとはアクリル絵の具で屋根全体を覆うだけ。黄土色を使うよ。私もやりたい。とっても助かったわ。あれは何？こ
このチャンネルのメイン助手は僕だ。サムチン、これはすごいよ。さて、そろそろ家具も揃えていこう。これを見て。あー、とっても素敵。すっげーかわな。僕の夢と一緒だ。夢の中でサムは命知らずだと思ったけど、怖がりじゃなくって。僕が臆病者だって。何も怖くないよ。え、そうね、サムは間違いなく世界で一番勇敢なスライムよ。僕をバカにしてる。それなら工作は全部一人でやって。あら、怒っちゃった。みんな、サムが元気になるようにチャンネル登録してね。ねえサム、この絨毯を見て。よし、ココナッツ用のカゴ、自分で編もうっと。なんだって、本気なの？もちろんよ、ココナッツはモアナの人々にとって大切だからね。覚えてる？網も作れるし、果汁は甘い、葉っぱで火を起こし、料理もできる。見てごらん、かっこいて。今の何？ココナッツ。かわいいカゴが2つできたよ。この工作のためにとっておきの貝殻を分けてあげる。ああ、忘れるところだった。魔法の箱があるんだ。こすって開けよう。じゃーん。必要なものを出してくれるんだ。屋根につけよう。魔法の箱、僕もこすってみよう。お菓子が欲しいな。あー、効かないぞ。今お菓子は必要ないからね。早く工作を仕上げないと。魔法の箱もそう思ってる。ここにいろんな植物の綺麗な葉っぱをつけていこう。飾りとしてね。もちろん香り高い南国の花々も。いい匂い。サムチン、ついにモアナの家が完成したよ。あとは何？他に何が必要なの？早く家で遊ぼうよ。モアナのいないモアナの家はないでしょ。さあ、変身を始めよう。まずはヘアスタイルから変えていこう。三つ編みじゃダメよ。扱いにくい癖っ気ね。アイロンでなんとかなるかも。ムッシュマリフィークがお助け。ヘアアイロンのことよ。失礼。どうぞマドモアゼル。メルシー。よし、やってみよう。うん、これ使える。あー、かわいい。ブルーのショートパンツはモアナっぽくない。白がおすすめ。スタイリストさんの仰せの通り。ムッシュマニフィーク、メイクはどうすればいい？歌姫風だ。島のプリンセスとは言えない。そうね、新しい顔を描こう。ところで、僕たちよくお人形の顔を描き換えるんだ。他の動画も見てみてね。私、新しい目を描くのって大好き。鉛筆でも絵の具でも。どう？この可愛い女の子はモアナに見える？ちょっと見せて。まあ似てるといえば似てるけど、何か足りない。ああ、わかったよ。波と砂のこと？違う、すぐにわかるよ。じゃあ服を着せてあげよう。まずはスカートから。フリンジを作ろう。糸を何本か抜いて。そうそう、全然難しくないよ。生地を半分に折ってスカートを重ねよう。バカな粘土め。サムチン、何してるの？邪魔しないです。謎に包まれてる。私は模様を描き終わったよ。さあどうぞ、スカートを履いてみて。いいね。さあ君を描くよ。じっとしてて。動くな。聞こえなかった？あと少しで小さなプリンセスの準備は OK。 貝のネックレスもあげる。サムチン、どこ？モアナが可愛く仕上がったから見て。やめろ、この悪ガキども。すごい、これを作ってたの？形を作って塗って捕まえたんだ。サムが回復してる間に工作をもう一度見ていこう。
ダメだ、女神のハートは渡さない。あなただけよ。あなただけどうしたって言うんだよ。サムチン、これは歌詞だって。その後テカーはハートを手に入れ、テフィティとなり花が咲き始める。おしまい。勘違い。僕たちの動画楽しんでくれた？高評価お願い。チャンネル登録もお忘れなく。新着動画を楽しみに。バイバイ。みんなまたね。バイバイ。